こうかな。すごい。玄関も広いし、なんかいろいろついてる。なんだか申し訳ないな。いいじゃんいいじゃん。とりあえず私荷物運んじゃうね。星野さんは中でゆっくりしてて。私もそうだな。それじゃあ島のパンフレットを見てご飯食べられるところを探しておいてもらえると。おお、すごい。これがバリアフリーってやつか。お邪魔します。なんかいいところあった？まだお昼にはちょっと早くてパン屋さんしかやってないですね。パン屋さんいいじゃん。そこ行こう。でパン買って島のどこかでご飯にしようよ。よし、それじゃあ私、イスカ先生のところ行って車の貸し出し申請出してくるから、ちょっと待っててね。
ろしくお願いします。ここじゃない。あ、あ、次、右です。そこそこ。え、ここ曲がっていいのこれ。はい。うわ、狭。道なり？あ、あ、はい、多分。うわ、前から車来たんだけど。マジかマジか。道なかったし、ここかな。こわ、こわこわ、溝があるけど見えない。あ、ここじゃないの。どこなんだろう。島やばー。ありがとうございました。お待たせ。あ、ありがとうございます。なんか創作ファンが多かった。とりあえずいろいろ買ってみた。あ、かわいい。これ美味しそう。ね、好きなの選んでいいからね。なんか結局パン屋さんが言うにはどこに駐車しても大丈夫なんだって。そうなんですか。うん、車の鍵をかけっぱなしにして置いておいても盗む人もいないって。まあそれでも貴重品は持って行った方がいいだろうけどね。平和だ。私ずっと都会だったからなんかすごい新鮮。星野さんもお水飲む？私は大丈夫です。そっか。そうだ、星野さんの出身は？出身？あ、実はよく知らなくて。知らない？はい。何県とかも？はい。おお、そっかそっか。わからないなら大丈夫だよ。ここに来る前は千葉県に住んでました。おお、私東京だから隣じゃん。近い近い。あ、そうなんですね。
やっぱり都会の人が多いのでしょうか。どうなんだろうね。新しいクラスとか楽しみだな。私は今から胃が痛いです私がいるから大丈夫。よし、じゃあ次は桜公園だっけ。そうですね。はいはい、それじゃあ案内よろしくね。綺麗。ほんと、今のこの構図客観的に見たら絵になるだろうな。かもしれませんね。なんですか？あ、いや、ごめんごめん、つい。位置に頭があるなって。お、見て見て、あそこなんか良くない？一応こういう場合は車椅子を後ろ向きにしてゆっくり下ろすんですけど。やったことない人がやるのは危ないよね。そうですね。まあ、ここからだとちょうど全体が見渡せるし、ここで桜を眺めながら食べよっか。そうしましょうか。もしよければ下まで下ろしましょうか。筋力的なものとか大丈夫ですか？ここよりも急な坂をたくさん経験していますので大丈夫ですよ。おお、お願いする？じゃあ
お願いしてもいいですか？はい。開けます。怖かったら言ってくださいね。止めますので。はい。それでは、私はしばらくここにいますので、帰るときにまた声をかけてください。ありがとうございました。ありがとうございました。なんというか、すごい綺麗な子だったね。お姫様みたいでした。この島の子って感じではなかったよね。やっぱり同じ計画に参加する子なのかな。だとしたらちょっと気になりますよね。本当にお嬢様なのかも。うわぁ、なんかワクワクしてきたな。楽しくない？私は不安です。大丈夫だよ。私ももっと車椅子のこと勉強するし、車もあるから島の大体の場所は行けるんじゃないかな。私も手伝う。ルームメイトだし、それくらいはいいでしょ。でも…オーケーオーケー。まあ少なくとも私には気を使わないでね。好きでやってることだからさ。よしよし、じゃあそこでご飯食べよっか。ちょっとこの辺りの写真撮ってきてもいいかな？もちろん。ありがとう。ちょっと行ってきます。行ってらっしゃい。
始まったんだな、新生活。もしかして君島先輩ですか？私のことわかりますか？可愛いオリツルです、高校時代の。え、河合さん？おえ、やっぱり。嘘だって、本当にあのりっちゃんなの？うわ、懐かしい、そのあだ名。いやいや、マジか、むっちゃ久しぶりじゃん。っていうか身長伸びたね。それを言うなら先輩も髪バッサリ切りましたよね。なんかよりボーイス的になったというか。ああそうだよね、当時は結構長かったもんね。いやーすっごい偶然だな、まさかこんなところで再会するなんて。本当に？だってもう7年ぶりくらい？ですね。7年も経てば人は変わるんですね。ん？いや、先輩結構サバサバしてたじゃないですか。なんかイメージ変わったなって。え？そうかな。そうですよ、
見た目に反したギャップもまた良かったですけど。あ、先輩はまだイベントとか出られてるんですか？ああ、最近は出てないね。じゃあ、コスプレとかダンスもしてないんですか？まあ、それはごくたまに。りっちゃんはまだイベントとか出てるの？いや、最近はお仲間もいないですからね。しばらく参加してません。そっかそっか。はい。というか、どうしてここにいるの？旅行？先輩、トライメント計画って知ってます？うわぁ、やっぱりか。初めましてじゃないよね。こんにちは。あの人ってルームメイト？そうですけど。そう、なんか感動の再会って感じだよね。あなた、名前は？え？星野あやめです。そう、私は夏木ふみ。星野さんの車椅子？はい。どうして星野さんはこの計画に参加したの？真面目だなぁ。歳は？20歳です。おぉ、一緒じゃん。私も20歳。よろしくね、星野。先輩、本当に漫画家になったんですか？ああ、でもここでは内緒にしてね。私、普通に学園生活を送りたいから。
頑張ったんですね。うん、まあそうだね。了解です。私も先輩とは普通の学園生活送ってみたかったですしね。そうしてもらえると。でもそれを隠すならどういう設定でいくんですか？ドロップアウトした社会人ってところかな。まあ半分事実だし。闇が深そう。深くない、深くない。私的にはりっちゃんが海外での仕事を目指してることの方がびっくりだよ。まだただの願望ですけどね。それこそこれからですよ。いいじゃんいいじゃん。りっちゃんが無事海外に住めたらいつか案内してよ。資料もいっぱい取りたいし。おお、いいですよ。そしたら私の名前スペシャルサンクスに載せてほしいな。だったらアシスタントやってよ。まだあんまりお給料出せないけど。無理無理、もう無理です。ほんとあれから全然ですもん。そういえば、ん？あそこに座っている子って先輩のルームメイトですか？ああそうそう、さっきから気になってたんだけど、隣で話してる子がりっちゃんの？そうですね。昔の知人に似ている人がいたからちょっと見てきていいか聞いたら、適当に散歩してるって言ってたんですけど。どういう子なの？さすがにまだよくわからないですけど、なんとなく警戒されている気がしますね。あら、ま、初日ですしね。私のルームメイトは両足が不自由で車椅子の子なんだけど、すごくいい子だよ。ああ、それじゃあやっぱりあの子が。知ってるの？この計画が始まる前に軽い面談があったじゃないですか。あの時ルームメイトの話になって、車椅子の子がいるんだけどどうかって聞かれて。ああ、他の人にも聞いてたんだね。うん。じゃあ先輩が承諾したんですか？そうだね。それはなんか意外です。まあ、ちょっとね。ああ、同情心から受けたとかそういうんじゃないからね。うん、なるほど。じゃあ先輩、ちょっと紹介してくださいよ。うん、そうだね。私たちも行こっか。私、将来の夫を探しに来たんだよね。短大で出会いがなさすぎてさ、2年なんて職業訓練で終わりじゃん。ちゃんから聞いたんだけどさ、この計画って意外と倍率高いらしいよ。そうなの？
星野ってこの計画の面接と適性検査受けた？うん。あの試験って嘘つくと矛盾が発生するようになってるから嘘つけないじゃん。だから私も真面目にやったんだけど、この通り受かったのよね。だからどんな人がいるんかなと思ってたんだけどさ、やっぱり変わってる人多そうだよね。そうだね。夏木さんのルームメイトはどんな人なの？真面目？夏希さんから見たらみんな真面目になりそう。そうかも。夏希さんって面白いね。よく言われる。星野のルームメイトはどんな人？交換しようよ。まだ1日目だよ。もう女子はいいんだよ。女子は結婚相手を探しに来たんだから。私は私も女子なんだけどな。じゃあ結婚する？そういうわけだから、いい男子いたら紹介してよ。わかった。なんか来た。星野さん、ごめんね。話し込んじゃって。知り合いだったのかな。あ、君島先輩借りちゃってごめんなさい。私、可愛いおりつるって言います。よろしくね。あ、いえいえ、私は星野あやめです。よろしくお願いします。あーりちゃん、言い忘れてたけれど、ここでは先輩禁止ね。え、無理。なんで？ここはみんな同級生なわけだし、私だけ先輩って呼ばれてたら浮いちゃうじゃん。じゃあ先輩という名前ってことにしましょう。ああ、勝手に盛り上がってごめんなさい。私、君島かけるって言います。よろしくね。いえ、私は夏木ふみです。よろしくです、先輩。
まあ、学園が始まる前からこれだけ知り合いができたのは嬉しいですね。せっかくなので、ご飯とか一緒しますか？ああ、私たちさっきパン買って食べちゃった。うげ、マジっすか。まあ別に私は何か軽いもの頼むから大丈夫だけど。あ、どうした？あのごめんなさい、実はちょっとトイレに行きたくて。あ、そっかそっか。じゃあ、また今度でも大丈夫ですよ。これからいつでも会えるし、またの機会にしましょう。すみません。大変だな、星野。夏木さんもごめんね。また今度よかったら一緒に食べようね。うん、またね。いやいや、こちらこそ気づけなくてごめん。我慢してた？いえ、まだ大丈夫なんですけど、時間を決めて行くようにしていて。わかった。寮の部屋まで戻った方がいいよね。すみません、そうしてもらえると助かります。大丈夫だよ。それじゃあ、まださっきの人いるかな。あそこにいる人がそうじゃないかな。本当だ、行ってみよう。すみません、よろしくお願いします。はい、それでは斜面を登ります。車体、戻しますね。でしたか？はい、何度もありがとうございます。ありがとうございます。いえいえ、それでは。あの、どうしましたか？しますね。